絵本を手早くたくさん作るために私がやっている方法をご紹介します。まずこのように90キロという上質紙に印刷をしています。サイズは B4 版です。これを全部揃えて内側に折ります。角と角を合わせたらしっかり押さえましょう。そうしてずらしたらページの順番になるようにこう重ねていきます。これを全部揃えてこの部分が揃うように机に打ち付けます。そうするとここ下の部分がきれいに揃いますので、揃ったところで強く押さえます。ずれないように気をつけてくださいね。爪でしっかりと折り目をつけましょう。一番上になっている紙をくるっと裏返して一番下に持っていきます。トントンと揃えたらまた紙をずらします。輪になっている方です。ここに糊をつけます。このくらいつければいいです。一番真下に回した紙を一番元のように戻して、そのままこうすると揃います。そして糊がついている部分をしっかりと押さえましょう。すぐ次の作業に移っても構いませんが、ここで少し置くとずれにくいです。こちらが少し置いたものです。しっかりとこの部分が糊付けされています。裏表紙になる方に糊をつけていきます。背表紙になるところにたっぷりめにつけましょう。あとは上と下で、この部分にもギリギリのところ、少しはみ出るぐらいにつけます。そうしたら背表紙のところにぴったりと合わせて、ここをしっかり押さえながら真っすぐになるように貼ります。で、指をこのようにして背表紙がピンと角が立つように貼りましょう。こんな風になりました。まだページとページの部分が貼れていません。上と下、そしてめくる部分に糊をつけていきます。これで糊が乾けば完成です。ページとページがくっついていたら糊を剥がしましょう。1枚ずつ折ってもいいのですが、何冊も作るときはこの方法をおすすめします。